はい、今回はですね、山奥の野池に来てみたんですけども、またここも結構久々に来るとこですね。すごく減水してます。結構濁りもありますね。なので、クリークに特化したブルーの青色のワーム、クリークサファイア、こちらを使ってやっていこうかと思います。最近ここ人来てんのかな。降りるのも怖い。さあ、やっていきますか。結構風がありますね。これ相当減水してるんですよね。今降りてきたこの位置までだいたい水があるんですけども、相当水減ってます。バスいるのかな。止めきませんでした。今ですね、闇500の4.8 だったかな。これを半分に切ってノーシンカーで投げてます。風がすごい流される。さすがに浅すぎかな、ここは。やっぱり真ん中の方に投げてみます。
ありませんね。はい、場所を移動してきました。ここは、今年年始に来た小さなの池ですね。ここも山奥の池で、すごく小規模なんですけども、年始に来た時に1匹可愛らしいバスが釣れたので、少し暖かくなってきたのでっていうことでちょっと来てみました。ここ結構深いんでですね、ここもこの青色のワームクリークサファイア、こちらを使ってやっていこうかと思います。どこがいいかな。結構濁りが入ってますね。なのでこのブルーはかなり効くんじゃない